こんにちは、大江誠法です。年末にかけて結構お知らせが続いてるんですけれども、すいません、今日もお知らせです。今回はイベントワークショップのお知らせなんですけれども、コクヨさんが品川で開催するコクヨの工夫フェスというイベントの中で展示のワークショップを開催することになりました。最近コクヨさんといろいろとお仕事させてもらってるんですけれども、本当に皆さんのおかげです。ありがとうございます。それでコクヨの工夫フェスというのは、昨年から始まった年に1回のイベントのことで、今すぐに実践したくなる工夫というのをテーマに、いろいろなワークショップや展示が行われるそうです。で、私はこの中で今日から変わる美文字レッスンと題しまして、ペンの持ち方から美文字につながる3つのポイント、そして実践練習という流れで基本の木をレクチャーしていきます。どちらかというと初心者向けの講座になります。動画を見て持ち方練習してるんだけどなかなか定着しないなという方におすすめです。このフェス自体は12月1日から3日まで開催されるようなのですが、私のワークショップは2日と3日、土日で行われます。合計5回の講座枠を用意しております。こちらの時間ですね。で、各回70分となっております。会場は品川駅からすぐ近くのザ・キャンパスというコクヨさんの施設です。私も打ち合わせなどで何度かお邪魔したんですけれども、カフェとかもあってすごくいい雰囲気の場所です。そして今回の参加料なのですが、お一人様300円となっております。普段はだいたい1回 3,000〜4,000円で講座を行っているんですけれども、今回はコクヨの工夫フェス特別企画ということで、いつもより大変リーズナブルな価格でご参加いただけます。こちらのコクヨさんと今回開発、共同開発したペン字練習帳も体験いただけます。お申し込み詳細は概要欄にあります URL からご覧ください。久しぶりのリアルなイベントなので、皆様にお会いできるのを楽しみにしています。ではお申し込みお待ちしております。さよなら。